もちろん降りたらあかんの。まあね。そこなんの？人魚。え？人魚。金魚？あ、いろんなとこやってんじゃん、日本で。みんな考える。アヒルのバッグかわいい。ママ全部あげてんの毎日。パパが意地悪したら意地悪な声が入りますよ。パパ意地悪ですからね。ボイちゃんやる気満々や。